今日はね姫路にやってきてましてね、目的はね手柄山の、タワーですね、回転タワーというかね、どこに行こうかなと思ってきました。とりあえずスナップしながらね、手柄山まで今姫路駅からね歩いてるところなんで行きたいなと思います。でモノレールのね跡とかが残ってるところに、ね、ちょっと写真撮りたいなと思ったので来てますので、その辺を撮りながら行きたいなと思います。それで行きましょう。結構ね姫路駅から手柄山までは歩いて30分ぐらい、2キロぐらいあるみたいですね。まあ、それを散策しながらというか、なんかいいもんがないかなと思ってね、今探してるとこですね。で今日はね D3S に、この UD20mm ね、これをつけて、まあ、これだけで、あとフィルムカメラ持ってきてますけどね、とりあえずこれで今日は行きたいなと思ってます。あ、ないです。はい。はい、まあ何枚かね今撮ってきましたけど、なかなか難しいですね。 20mm の画角っていうのがね、今まで 24mm が最高やったんですけど、スナップ写真ではちょっとやっぱりしんどいんですかね。でね、コメントにも前のね動画のコメントにもあったんですけど、用件入りすぎるっていうかね、余計なもんが入るからって言って嫌ってる方もいるみたいなんですけど、まあ、それを逆手にとってたくさん入るっていう方向でね考えて写真を撮ろうかなと思って今やってます。ちょっと後ろに見えてますけど、あの回転タワーですね、姫路のシンボルなんですけど、あれがねなくなるっていう話があったんで、今日はそこで食事をして帰りたいと思います。
はい、今見てきた、ね、タワーが、回転展望台ですね。レストランになってまして、中で食事ができるんですけど、台が動いてるんですよね。中身だけが動いてるんですよ。でぐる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 回転しながら、ね、食事ができるということなんですけど、1966年に建設されて、姫路の、ね、博覧会の時に作られたやつなんですよね。で今年2018年の3月26日やったかなに一応閉鎖されるということでしたので、行ってきました。あの食事としてはね美味しいんですよ。もったいないなと思うんですけどね。でもね結構平日はねガラッガラなんで、まあその辺があるんかなと思うのと、あとはね直すにお金かかりすぎるっていうのがあるみたいなんで、まあ行政のやることですからね仕方ないかなと思うんですけど、まあそういう感じでね、もし行く人いたら3月26日までですのでね、一度行ってみてください。もうちょっとですからね、もうあと1ヶ月ぐらいかしかないので行ってみてください。で一応目的は達成されましたのでね、あとは帰りながら、まあ今日は電車で来ましたのでね、ひっくり返りながらスナップ写真を撮りながら帰りたいなと思ってます。それでは。そうそうそう、あの気づいたらね景色写真を撮ってましたというねパターンになりました。まあいつものことですけどね、景色から離れてちょっとスナップしながらね帰りたいなと思います。